皆さん、こんにちは。もしもし、聞こえますか？私は今、次から授業しているんですよ。ここから見える地球は青くて、白い筋のような雲がかかっていて、とても綺麗ですよ。月には水も空気もありません。ここにいると空気や水がとても大切なのがよくわかります。今まで何にも気にしていなかったのですが、これからは地球の環境のことをもっと